号さん0号、僕お兄ちゃんお姉ちゃんよりお利口ちゃんだよね。ピンクになって泣いちゃったな。知らん、おばばの部屋でオラなんかしよったどうしようかにおばばの部屋から出てきたぞ今日は。ママの毛がいい。よし、これも完璧だ。どうですかお客さん、いいですかね。いいですかお客さん。もうまあまだ僕いけるけどね。してもらっても構わんよ。よし、すごい。あ、終わりじゃ。